皆さんおはようございます。今日は暑いのでエアコンの室外機にカバーつけてみたいと思います。よいしょ。袋開けたら銀色のものが出てきまして、部品が出てきました。つけてみたいと思います。1個できました。疲れちゃった。お汗かいちゃった。では失礼します。